お願いします。よろしくお願いします。今日お世話になっお会いするのはて。初めてなんですよね。私の方、宮崎さんにとっては私は初めてですから、私は何度も見ているので、なんか、そうですよね。僕のオンラインスクールに入ってくださってるんですもんね。そうです。YouTube も見てます。ありがとうございます。でも結構内容的には、親和性がありそうなことをはい。発信されてるなと思って見させていただいてたんですけれども、ますそうですね。ちょっと簡単に僕たちの自己紹介をお互いのオーディエンスのためにしましょうか。最初に。じゃあ、藪崎さんからどうぞ。私からですか。はい。はい。はい。藪崎と言います。私はですね、今、脳科学メンタルカウンセリングということで、オンラインを通して、はい。体の動きから、体からのアプローチで脳のパターン認識を変えていくことによって、メンタルの問題を解決していきましょうというプログラムをやっています。すごい。具体的にはどういうことを、どんなトレーニングをされたりしてるんですか？具体的には言葉のトレーニングと、もう一つは体の動きをすることによって、その感情や、そうですね、ものの見方、捉え方が、その瞬間に変わるというのを体験していただくっていうプログラムをやってます。それって、その場で変化したりします本当に。します。へ実感ってある感じなんですかね、その、やられてる方にとって、あ、うん。変わったっていうのがその瞬間にやっぱ自分でフィードバックされてくるというか、わかる。そうですね。面白い。いや、一緒ですよ。北斗さんがされていることと。数値化をするので、その前には、例えば不安が8だったら、その後不安いくつですかっていう、1から0から10のスコアをつけて、その後、ああ、なるほど、なるほど。うん、そういう感じで、そうですね。確かに、それってでも痛みとかと同じで、結構、そうです。主観的な、感覚ですからね。だはい。からそこはちゃんと自分で数値だったりとか、何かしらにして、測れるものにして計測していくっていうような感じですかね。そうですね。はい。面白いな、それは。面白いです。なるほど、なるほど。で、その、ちょっと僕が興味あって聞きたいんですけど、具体的にじゃあその体の動きってどういった感じのこと、僕は体の動きをメインにやってるんであ、思っちゃうんはい。ですけど、そうですね。関節の動きだったりとか、大きな動きとかはなくて、はい。はい。基本的には、ちょっと運動機能学とうん。東洋医学となんか合体したものがありまして、それはい。をベースにやってます。あだから多分、私が習っていたものは、キネシオロジーってものなんですけども、はい、キネショロジー。はい。はい、キネシオロジーの元になっているのが神経科学だと私は感じたんですけど、合ってます？ここで聞くなよ。どうなんですかね。元になってるというか、でも、すべてのものの学問の、はい。ありとあらゆるメソッドだとかってあると思うんですけれども、究極元をたどっていくと、その何かしらの学問しかなくて、その解釈の仕方によって、いろんな、メソッドだったりとか、いろんな方法論になってきてるのかなっていうところが、僕の意見で、というのも、やっぱり、なんていうかな、その学問自体でいくと、もう言えることってすごく少ないんですよね。絶対的にこうだっていうふうに言えることってすごく少ないけれども、だけどやっぱり、その今現在分かっている知識をもとに、何か、やっぱり結果だったりとか求めている結果、メンタルを変えていきたいとか、体の不調を変えていきたいとか、いろいろあるわけじゃないですか。まあ、そういうところにどういうふうにつなげていくかっていうのが、やっぱりプラクティショナーというか、現場の人の仕事なのかなっていうふうには思ってますね。で、ちなみに、ちょっとやってみてもらえたりできるんですか？そうですね。無理しなくても大丈夫いやいやいですけど、ここではやいやいや、内緒ですけど。いや、すごく簡単な、これメルマガの読者さんとかにはお伝えしているんですけども、はい。この、前頭部の、この前頭隆起っていうこの骨のところに、ウルトラマンみたいにこの2本の指を当てるんですよ。はい。はい。そうすると、ストレスが軽減されるっていう方法がありまして、こういう感じですか？はい、そうです、そうです。それで、これはまあ基本なんですけども、そうじゃなくて、おでこに手を当てたりとか、おでこと後頭部に手を当てたりとか、おでこと痛いところに手を当てたりとか、いうーろんなん。やり方があって、
はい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 。はい。で、これは体からのアプローチなんですけれども、それと、思い浮かべる、大脳神秘質的なところも使いながら、体も使いながらやっていくと、不安とか、え恐れとかっていうのが、私、なんかさっきなんか言ってましたっけみたいに変わるんですよ。すごいすごい面白い。なんかぜひなんか一回やってみたいなと思っやってみてください、これて、試しては。みたい。はい。はい。そのタイミングとかね、ポイントもあるんですけれども、やってみると多分北斗さんならわかると思うので、うーん。うん、そうですね。体感覚っていうか、さっきもちょっと鈴木さんとのコラボライブを見てたんですけど、ああ、あのはい。はい。体のこう感覚を受容するが得意な人はすごくこう効果が高くて、うーん。うん。なので、そうですね。いろんなこうストレスフルな時があるじゃないですか。誰にだはい。ったらですけども、そういう時にその場でクリアできるっていう。なるほど、なるほど。それを積み重ねていくと、ストレスと感じなくなってくるみたいな。うーん。なんか、まあ、主観的な今感想なんですけど、マインドフルネスとかね、すごく近いところはあるのかなっていうふうに思ったんですけど、なんていうか、その別に、マインドフルネスとかって、要するに、感覚に意識を向けましょうっていう話じゃないですか。はい。まあ、なんていうかな。自分の頭の中にある、僕はその予測とか推論とかっていう言葉を使う脳機能の働きなんですけれども、脳の働きっていうのは全て予測機能なんで、うんうんうん。っていうふうに言われてるのが、まあ、最近の一番、最先端の脳科学で言われてる理論なんですけど、だけど、まあ、その予測ではなくて、自分の感覚情報のフィードバックに意識を向けていくことうんなのかなっていうふうに、うんうん。まあ、その、ありのままを見るみたいな話ですかね。一言で言ってしまうと。感そうですね。覚にしろ、はい。その体は現在なんだけれども、思考は過去行ったり、未来行ったりするじゃないですか。そうですね。なんかもうずうん。ーっとそのデフォルトのモードネットワークじゃないけど、ずーっと、ね、いろんな思考がね、巡ってるのを一旦ストップさせて、自分の今の瞬間の体だったりとか、感覚だったりとか、今感じてるものに一旦意識を持ってくるっていう感じですかね。そうすると、感情やら、こう未うん。来の予期不安とかっていうのが、こう、シューッと収まってくるんですよ。なるほど、なるほど。あ、なんかそれはすごく理にかなってるなと思いますね。そうなんですよ。だからマインドフルネス、は、瞑想とか苦手っていう人多いじゃないですか。はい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 。はい。で、そういう方にもおすすめできるんですよね。なるほど。難しいっていう感覚がなくて、全然知らない人でも1分、2分やるだけで、なんだったんですかみたいに変わるのが、そうやって言っていただいてます。うーん。ね。でもなんか僕思うのは、そのマインドフルネスとかでもあれ、意外とやり方知らない人多いなって思いますね。ちゃんとした。瞑想にしろ。なんかうん。ただ何も考えないようにするみたいなところをやってる、頑張ってて、何がこう答えなのかがわからないとか、なんか今これで合ってるのかなみたいなね。そういう風にやられてる方結構いるかなと思うけど、そうじ全然マインドゃなくて、フルネスじゃないですよね。なんかね、そうじゃないんだよ。なんかもっとシンプルなんだよっていうか、その答えがないことが答えなんだよみたいなね。うなんか哲学ん。的ですね。いや、そうじゃないんですけどね、本当は。まあ、でもただその瞬間の意識に今自分が考えていることとか、今自分が起こっている、今この瞬間に集中していくっていうのがマインドフルネス、瞑想の、まあ、なんていうか、基本的な考え方ですもんね。うん。うん。だから体感覚にフォーカスするってすごい分かりやすいじゃないですか。はい。体はここに今にしかないみたいな。そう、そんな感じですよね。そう。うん。じゃあ、ちなみに僕の自己紹介もさせてお願いしいただきたいなます。と思うんですけれども、僕はですね、今なんかそんな神経科学とか脳とかの話をしてるんだけれども、実は競馬の騎手を、18年ぐらいしてまして、今も実は現役で活動しております。先週も1頭なんですけれども、福島競馬場で乗ってきまして、で、そんなことをする中で、競馬の騎手として活動する中で、もう自分の体にいろんな不調を抱えてたりとか、あと、もともとそこまで、うーん、もともと、なんていうかな、センスに恵まれてるタイプではなかったんですね、アスリートとしても。だから、やっぱりその分努力を重ねなきゃなということで、いろんなトレーニングだとか、整体だとか、ボディーワークだとかを突き詰めていった結果、なんか、
そっちの界隈の人よりも詳しいんじゃないかぐらいになってきちゃって、で、最終的に僕、怪我をして落馬をして、で、背骨を折って脳挫傷になり、脳挫傷っていうのは脳震盪よりも悪い状態。だから CT スキャンをすると脳に完全にダメージがありますよっていうのが見える状態なんですね。で、そこから、いろんなお医者さん行ったりとか、整体行ったりとか、トレーナーさん見てもらったりして、その不調、後遺症ですね、改善したいなと思っていろいろやってたんだけれども、全然良くならないということで、で、いろいろ自分でさっきも言ったみたいに、その学問をたどっていった結果、やっぱその機能解剖学だとか、解剖学とか、バイオメカニクスとか、いろんなトレーニングの考え方、で医療にしても、なんていうかな、医療で言っても、ちょっと名前忘れちゃったんですけど、バイオケミカルな、バイオケミカルじゃないな、バイまあいいや、医療とかに関しても、その気質的な問題イコール、なんか体に不調があるときには必ず気質的な問題があるべきだみたいな、FMRI だとか、CT とかで必ず問題が出てくるはずだみたいな、そういう考えを求め行われてるんだけれども、そもそもが、その CT とか MRI とかで映る問題って、ものすごく表面的なレベルでしか、だからもっと細かいレベル、分子レベルだったりとかでの問題って絶対出てこないものなんですよね。そもそもそういうの取れないようですよって、顕微鏡で見ることもなきゃいけないし、脳機能の働きとかって、その一つの部分の働きを見て、それがダメージを受けてるからどうこうとかじゃないですよ。全体をネットワークとして機能してて、その中でどこに問題があるかって、それって別にね、なんか写真撮ったから出てくるものじゃないですよって、造影術で出てくるものじゃないですよみたいなところがある中で、僕自身はいろいろこう勉強していった結果、最終的に神経科学っていうものを学ばなきゃなと思って、これでアメリカ行ったんですね。オーストラリア、アメリカ、ドイツとかって言って、6回ぐらい渡航を繰り返して、神経科学そのものというよりも、そこから派生した応用知識をメインに学ばせていただいて、で別に派生したというわけではなくて、ちゃんと研究が、もともとのそのベースとなる研究がいろんなものがあって、できるだけ今現在言えることの中で、こういうふうにしていったら、神経の可塑性を使って、脳の働きを改善して体の働きにつなげていけるかっていうところ、それを勉強してきましたっていうところ。でも別に体の働きって言っても体の働きだけじゃないんですよね。で僕たちが生きて活動することって全てがその体の働きなわけであって、例えばメンタルとかで言っても絶対体に、自分のメンタルに何かしら変化が起きてるって、それって体に反応が出てくるものなんですよね。必ず。だから、ちょっと安っぽい言い方をすると、体と心は一緒みたいな話であるんだけれども、なんかその辺でもね、メンタルの方は僕はそのメインではお話ししてないんですけれども、結構なんか面白い話ができるんじゃないかなとはちょっと思ってますね。もういつもメルマガとか YouTube に突っ込んでボタンがあったら聞きたいと思ってそこどうなんですかって聞きたいところがいっぱいいっぱいあるんですけれども、いや、嬉しいですね。って聞いてますけどね。基本だって心は私は脳にあると思ってるんですよ。いや、もうそう、間違いなくそう、それしかないそうじゃないですか。ですよね。はい。心臓も心臓で働いていて、その脳波の5000倍の、電磁波を出しているっていうのも知ってますけども、だけれども、中枢的にコントロールしてるのは脳だと思ってるので、だから脳に心があって、体も脳でコントロールしてるのであれば、やっぱりね、変えていったら気持ちも考え方も変えていくんじゃないかなっていう、変わってきたのは見てきたので、はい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 。あとはそれがどういった理屈なのかなっていうところが、なんか、ちゃんと理にかなった、なんかね、やっぱり昔っていうか、今までその東洋医学とかにしてもそうだし、なんか分からなかった、昔はなんだか理論的にはよく分からない、5行だとかそういうところで説明されてきたものが、現代になって、こういう効果、こういう学問があるから、こういう理論があるから、だから今までそういう効果が出てたんだって。だからそういう理屈って後付けなんですよね。そうですね。後になって分かってくるっていうことがあると思うんで、だけれども、僕たちっていろんな、研究とは別の場所でいろんな実践的な経験を積んできた、こういうのが効果あるんだなっていうのは、なんとなくみんな分かってるじゃないですか。そこに対して理論が後からついてくるって話だと思うんですけど、例えばなんか東洋医学でいうツボとか経絡とかってあるじゃないですか。あれってモーターポイントっていう
運動神経が表皮に一番近い部分と一致するっていうことがこれ分かってたりするんですよね。だからそれってうん、結構後付けで、うん、今まではそれは経絡ってなんか気の流れだとか思ってたのが、実はその神経が近いポイントだったみたいな。うん、うん、だうん、からなんかちょっとしたデバイスを使うとビーって場所が分かったりするんですよね。うん、経絡うん、の場所、うん、経絡というかそのモーターポイントの場所を見つけられたりして、うん、そういうの面白いなと思うんですけど、うん、本当あ、そうですね。はい。ちなみに皆さん何かコメントとか聞きたいこととかあったら、ぜひぜひコメント欄に入れてくださいね。そう、せっかくですからね。こんはい。なに簡単じゃないかもしれないですけれども、多分今の話の中で神経過疎性とか言っても、なんじゃとかって言って思ってる人まあ、がそうですね、そうですね。いるとそういうふうになっ思うので、ちゃいますね。そう、結構北斗さんの YouTube って体マニアチャンネルっていうだけあって、本当にマニアの人には面白いとは思うんですけど、そういうこと全然わかりませんっていう人には、あの、おー響かないです、響かないです。結構、なんかでも YouTube って結構素人じゃなくて、なんつうかうな。ん、やっぱりめちゃめちゃわかりやすく、30秒でうん、結果が出るみたいな、もう理うん、論とかいいから直し方う教えてくれみたいな人ん、が見てるんですね、いっぱい。そっそういう人にか、対してなんか、ああだこうだとか言うと、もううん、全然見てくれないんだけれども、うん、結構コアなファンがついてくれてるのかなっていう、なんか結構だから、それまで僕が発信するまで脳だとかなんだとかって言ってる神経、まあ結局その体動かすの神経系なんだけれども、うん、その話してる人全然いなかったんですよね。うでそれ ん、YouTube で発信し始めたら、ものすごいやっぱそうだよねみたいな感じで食いついてくださる、トレーナーさんとか、結構情報感度高い方は、それ知りたかったんだよっていうふうに言ってくれて、うん、実際なんか理学療法士さんとかも、なんかうん、学ぶんですよね、神経系の仕組みとか。うん、あの、よく言う IB 抑制だとか、まあその辺のね、なんていうか、あんまり深くないレベルで神経系の働きとかっていうのを学んだりするんだけど、実際なんだって、実際どう使うんだみたいなのって、まあ本当に反射を使うぐらいしか、PNF で使うぐらいしか分かんなかったところが、じゃあ神経系使うとどうなるかっていうことが、神経系を実際応用するってどういうことなのかなっていうことが僕が言ったことが結構腑に落ちてくれる感じなのかなっていううん、ところで、現場でのことが、こう、なんか後付けでがっしりとね、固まる感じですよね。私も、そうですね。整体もやってたんですけど、キネシオロジーの動きで、体の痛みを取ったりとか、歪みをうん取ったりすうんうん。る時の、その理論とかっていうのよりも、現状が変わるっていうことにフォーカスしてきたんですけど、それってこういう神経の働きで変わってきたんだっていうのを、フトさんのYouTube を見たり、インスタの発信を見て、あとは講座とかで教えていただいている内容ですごく腑に落ちてきたので、嬉しいです。本当にマニアな人にはお勧めしたいです。マニアな、マニアな人にはね、そうじゃない人はちでもょっとやめた方がいいかもしれない。いやいやいや、そうですね。そんなえことはない。いや、そんなことはある、ないとね。思います。でも、なんで整体師だったのに、今はそのメンタルトレーナーになられてるんですか？そうなんですよね。ちょうどもう整体師を卒業して1年半ぐらいになりましはい。た。はい。ああ、もうじゃあだいぶ、15年やってきたんですけども、すごい、それまたうん、長いですね。はい。それこそ今の北斗さん36歳でしたっけ？僕今36です。私36歳で起業したんですよ、整体師になって。へえ、で、そこから今、十何年経ってるんですけど、はい。で、15年で整体の、お客さんを他のところにご紹介して、このオンラインでのメンタルトレーニングに集中してることにしたんですけどね。はい。なぜかっていうと、やっぱりこう痛みを繰り返す人とか、うん。そうですね、気持ちがこうマイナスにいってる人ってどうしても戻らなかったりとか、こちらからのセルフケアを受け入れられなかったりとか、うーん。方が多いので、こういうことをやってみましょうかって提案しても、いや、忘れちゃいました、やりませんでしたみたいなことになっ多いちですね。ゃうと、もったいないなとか残念だなって、心をオープンにしてあげたいっていうとおこがましいですけども、もっと心がオープンになったら、体も気持ちも楽になるのに、前向きになるのにって言って、その、
悩んでる人たちの悩みに集中しようと思って、メンタルの方に私うーもん。一本化したっていうところですかね。なるほど、なるほど。うん、でも結局そうですよね。なんかその、さっきの話じゃないけれども、体、心の問題が結構体に影響していることっていうのはすごく大きいなっていうふうに、そっちから紐解いていくっていうのも、なんかその、まやかしのような感じがしてしまうけど、全然そんなことなくって、実際そうやって、バイオサイコソーシャルモデルみたいな話で言われてる、ところで、もうまさしく理にかなったアプローチだなって僕は思うんですけど、だから、例えばその、これは痛みの疼痛生理学の話でよく言われているのが、さっき言ったバイオサイコソーシャルモデルっていう話で、今まではその痛みだったりとか問題っていうのは必ず気質的な問題、だから体のダメージだったりとかがあるべきなんですよっていうふうに思われてたのが、実はそうじゃないっていうことが分かり始めてて、で、その中で言われている理論で、痛みのバイオサイコソーシャルモデルだとか、ペインニューロマトリックスだとかっていうのがあって、で、それって何かっていうと、その、まあ、僕たちが感じる痛みっていうのはそもそも脳が作り出すアウトプットですよ。自分の行動を変えなさいよっていうアウトプットなんですよっていうこと。で、そこには、もちろん、組織からのダメージの信号、それは侵害受容核っていうんだけれども、侵害受容核は、一つの要因にはなるけれども、それだけじゃなくて、寝不足だったりとか、自分のストレス状態だったりとか、自分が体に対してどういう予測を持っているかっていうこと。いわゆるプラシーボみたいな話でもあったりしますよね。この薬飲んだら良くなるとか。まあ、そういうことすべてが関わってきて、で、最終的にそのアウトプット、痛みを作るかどうかを決定してますよっていう話ですよね。考えてみれば当たり前の話で、なんか絶対的にそのダメージがあるような時、腰が痛いじゃなくて、なんか体が切れて痛いような時でも、なんか寝て朝起きたら、そんなに痛く感じないとか、だけどストレス溜まって、切れた直後だったりとか、ストレス溜まってる時は痛かったりとか、病院行く前めちゃめちゃ痛かったのに、病院行って大丈夫ですよって言われたら、なんか痛みが収まるとかね、でもそういうのってもう当たり前にあることなんだけれども、なんかどうしてもやっぱこう、なんかその問題を治さなきゃ、病気を治さなきゃっていうふうにみんな言っちゃうから、そうじゃないんだよっていうところがもうね、もう少しこう伝わればいいなっていうふうに思いますね。そうなんですよ。私ね、去年の12月にここを挟んだんですよ、指を。はい。雨戸でバンって挟んですっごい大量の血が出てああ、やばいですね、それは。やばかったんですけど、で、さっきのこのおでこに手を当てるやつああ、はい。をここだったのでできなかったんですけど、そのそうですね、こう、だと他のこう顔指で、血だらけになっちゃう。はい。その指をうん。こう持ちながら、他の指でおでこに手を当てたら、この痛みが取れたんですよ。へえ、すごい。これは、痛みはストレスですよね。うん。で、ストレスが重なれば重なるほど、痛みはもっと感じちゃうじゃないですか。はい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 。そのストレスを緩和することによって、痛みっていうのがこんなにも取れるんだって、私も十何年やってますけど、自分の体で証明できたので、ああ、このストレスを取る方法を皆さんが知っていたら、いろんな問題が未然に防げるんじゃうないかなっん。て思って、今の活動に集中したかったっていうのもあるんですよ。なるほど、なるほど。うーん。確かにでもそういう方が実際必要なことなのかもしれないですね。だって、整体で来るお客さんって、やっぱりなんか直してくれって思ってきてる人が多いじゃないですか。そうじゃないんですよね。うん。昔僕そうだったんで、直してくれ、直してく私もそうだったですよ。そうじゃないんで、直すものじゃないんで、僕たち直せませんよって、病気や怪我は治せませんよって。うん。ただそれに対しての、その痛みっていうものの話で続きで言うと、痛みって一つの感覚じゃないんですよね。うんうんうん。痛みって、その交感神経反応も含めて、あと筋肉の反応だったりとか、筋肉が硬くなったりとか、なんかこう肩上がってたりとかもそうだし、感情的な反応もそうだし、で、もちろん感覚情報、ここが痛いっていう感覚情報もそうだし、そういうの全部合わさって痛みって言ってるだけであって、で、痛みもだから考えてみたら、いろんな種類があるじゃないですか。なんかこう、燃えるような痛みとか、なんかゾワゾワするような痛みとか、なんか刺された痛みとか、
もう講義で言えば心の痛みとかもそうだろうし、うんだから痛みって一つの感覚じゃないんですよね。もういっぱいいっぱいいろんな感覚がある。で、実際に脳の部分を調べると、痛みに関わる脳の部位って、もうありとあらゆる部分が関わってるんですよね。うん単純に体制感覚やだけじゃないですよっていうのはもう当たりうん前のように分かってる話で。うんだからそのうちの一つの反応、だから交感神経反応だったりとか、自分がその痛みに関して、さっき言ったみたいに、あの、い一瞬落ち着いてあげるだけでも絶対痛みっていうのは取れるはずなんですよね。そそこを自分でコントロールできるかできないかっていう話ですよね。う。うんで、それをだから、その違う感覚だったりとかなんか、うんうんで、紛らわせてあげるわけじゃない。紛らわせるんじゃない。もう言葉のチョイスが良くないけれども、うんちょっとこう、自分の不必要な反応過うんうん。剰な防衛の反応を抑制してあげることで、はいはい。うん痛みっていうのは抑制できますね。でも、そうそうそう、そんな感じですよね。そうです。だから、脳の中でその痛みを感じるとこいっぱいあるっておっしゃったじゃないですか、今ね。はい。で、今までの投稿とか、メルマガの中とか、講座の中で、その糖皮質がその、炎症反応と、うん。じゃあ、迷走神経だ。迷走神経が抗炎症反応と関係しているっていう話をすごく興味があって、そのはいはいはいは神い。経的なところで、その神経的なところって言い方が適切かわからないんですけども、神経が炎症をこう上げたり下げたりすることがでそういう、きるそうそうそう、ことで神経系すよね。と免疫系のつながりっていうのが、実はうん。もうそういうところでも分かってき始めてて、うん。えその炎症性のサイトカインですね。それをはいはい。迷走神経が、低下させるよっていうことが言われてるんですよね。でこれってなんかたまたま発見されたほう。やつで、なんだっけな、うーんと、確かその、あれ、あれですね。喘息うん。かな。うん。喘息の人かなんかに、うん。迷走神経を、えこう挟んでというか、その迷走神経に対する電気刺激はいはいはい。を行うっていう、そういううん。治療法かなんかがあって、うん。それの治療法がまあまあ効果的なんですけれども、どういうわけだか、その喘息だったかな。喘息だったと思うんですけども、喘息の人が同時に持ってた、合併症で同時に持ってた、自己免疫疾患、うん。例えば関節のリウマチだったりとか、うん。それがなんか一緒に治ったよっていうほう。ことが報告として上がってきてて、でどういうことなんだって調べていったら、迷走神経がどうやらその炎症性のサイトカインを抑制しているようだ。そこで働きを電気刺激だったりとかなんなりをしてほう。刺激してあげると、そうするとそのサイトカインの量が減りますよっていうことが分かって、うん。だから、うーん、だから迷走神経刺激すれば全部炎症が収まりますよっていうわけじゃないけれども、うん。うん。うん。一つの手段として迷走うん。神経を刺激してあげるっていうのは、やれることなのかなっていう。で、さらにその面白いのは、うん。これ、あんまり言ってないんだけれども、内緒でもないんだけど、迷走神経のそのクリップで挟むで電気流うん。すっていううん。のは、言ってしまえば結構侵食的というか、もう体切んなきゃいけないじゃないですか。はいはい。だからダメージが残るわけですよ。はい。で、そこになんかクリップして電気流すって結構大変な治療じゃないですか。はい。神経ダメージダメージを与えてしまうかもしれないし。だけどいろんな研究が、行われてた結果、その迷走神経の支配領域に対する皮膚刺激でも同じような効果が出るっていうことが分かってて、うん。うん。分かり始めてきて、で、迷走神経の支配領域どこかって言ったら耳のここなんですよね。
うーん、耳内側。壺とかでやってる場うんうん所なんですけれども、まあ、興味のある方は調べていただくとうんいいのかなって、次回講習っていう場所。うん。船って書くんですけれども、まあ、この耳のなんか耳の穴の外耳道ですね、耳の穴の上側のところも実は迷走神経支配なんだけれども、そこと次回講習っていう場所と、うんあと、まあ、耳の裏側ですね。その研究かなんかで使われているのはその次回講習なんだけれども、うん大体迷走神経の支配領域でいくと、耳の裏側と真裏うんと綿棒と、綿棒じゃない、耳の穴の上側ですね。うん。よくあれじゃないですか、綿棒してるとこう咳出たりとか、なんか喉が痒くなったりするの分かります？やったこと私はないかな？感じたことがないなんかです。その辺がね、もぞもぞしていくんですよ。あれ、迷走神経反応出てるんですよ。ああ、はい。そうなんだ。多分やってみたらね、皆さん分かると思います。なんかこの辺が痒くなったりとか、この辺がってなったりするんで、ツボに入ると、あ、ここだっていうのが入ると、それ迷走神経反応出てるんで、うんうん。そういうところをやってあげると、ちょっと炎症反応収まったりするのかなっていううーん。感じですね。うーん。そう、なぜね、この神経系で炎症が収まることに興味あったかっていうと、今、はい。パニック障害とか、ああ、そうです病みとね。かっていうのって体の反応からメンタルが落ちるみたいなうーん。ところじゃないですか。まずなんか嫌なことがあって、体がだるくなるならわかるんだけど、体がだるくなって、なんでそれがだるくなったんだろうってわからなくて、気持ちが落ちていくみたいな。うーん。な急にドキるほど、なるほど。ドキしちゃったりとか、急にはい。想起されちゃったりとかって言ってパニックになったりとか、このちょっと前の時期多かったの、この梅雨の時期ですね、う天気ん。が多かったりとか、今も結構悪い人が多いんですけども、そこの、なんかね、これだっていう治療ではないですけども、ケア方法をうん。基本的に今日は聞きたいなっていうのがメインだったんですけど、私。いやー、でもそれね、これだっていうふうに僕も言えればいいんだけれども、うん。だけど、正直、まあ、皆さんご存知の通り、そういうものはもちろんないんですよね。まあね。うん。だけれども、まあ、一つ今の話で言うと、それって予測、えっと、自律神経うん。の調整能力っていう話になってくるんですよ。で、自律神経って何かっていうことですね。うん。で自律神経って一般的に言われているのは交感神経、副交感神経。あれってアウトプットですね。うん。実際に体を、まあ、心臓を動かしたりとか、まあ、血圧調整したりとか、体温調整したりとか。あれはアウトプットなんですよ。要するにこういうふうにしなさいよってこう指令が出てるんですね。体の内臓だったりとか。で、そのアウトプットする前に重要なのって何かっていうと、インプットなんですね。で、自律神経の働きを、まあ、例えば心拍の数のを一定に調整するためには、まあ、そのインプット重要。そもそも今、心拍どれぐらいって感じてなきゃいけないじゃないですか。うん。それの、を担っているのが求心性の感覚情報が、まあ、迷走神経からの情報であったりとか、うん。あと全身にある、まあ、視線維っていう神経繊維からの情報だったりするんですよね。うん。で、まあ、それが最終的に頭皮質っていう場所、まあ、今言ったのを、そういった感覚を内受容覚っていうんだけれども、うん。インタラセプションっていうふうに言うんですけれども、でその内受容覚が最終的にどこに行くかっていうと、頭皮質っていう場所、うん。さっき藪崎さんがおっしゃってくださったその脳の場所ですね。脳のその頭皮質っていう場所で、えその予測を作るわけですね。その今ある感覚情報と、そのこれからまあ自分がどういう活動をするのかとか、うん。あとどれぐらい今なんだろう自分の体の内部環境を一定に保つために、うん。うん。その先の状態を予測して、うん。あらかじめその振れ幅を少なくするっていう行動を取るわけですよ。その頭皮質っていう場所がですね。うん。ちょっとまあややこしくなってきちゃうんだけれども、うん。でこの時にその頭皮質っていうところがうまく働いていないと、うん。そうすると、まあさっき言ったみたいな必要以上のうん。
なんか本来はこんなに心拍上げなくていいっていう時に、めちゃめちゃバクバクして緊張しちゃってたりとか、めっちゃ血圧下がっちゃうとか、っていうようなことが起こるんですね。だからこれ予測機能の問題なんですよ。で、どういうことかっていうと、もう一つ噛み砕いて説明すると、例えばその自律神経どうやって調整されてるか、一番簡単な例は、じゃあこれから僕初めての Facebook ライブです。まだ始まってないのにドキドキしますよね。これ予測なんですよ。これから自分がその血流をたくさん伴う活動をするっていう脳の予測ですね。その予測に自分の体のフィードバックを合わせるために心拍を上げて調整するんですよ。これぐらい活動があるべきだ。だけどフィードバック的にはまだちょっとこれぐらいしか心臓動いてないよ。で、ここの誤差を埋めるために心拍を上げるんですよね。なんとなくわかります？例えば、じゃあ、明日結婚式があるから、お金が今の状況がないと。そしたら、じゃあ、アコムに行って借りてくるみたいな感じですか？ちょっと違うすごくね。でもなんか、そういうことですよね。最終的に、自分のホメオスタシスっていうのは、結局、体の体内環境を一定に保つのが、ある一定の範囲に収めようとしてくるんですよね。心拍にしろ、体温にしろ、血圧だったり、血流だったり、酸素の、pH バランスだったりとか、酸素の量だったりとか、そういう一定の範囲に収めようとしてくるんですよ。だけど、その予測によって、その範囲をある程度こう調整する、その範囲自体を調整することによって、自分のサプライズを少なくする。だから、急激に何かが起こると、それっていうのは自分の生態にとって危険なことになるから、そのサプライズの幅を狭くするようにして、調整が入るわけですね。だから、いきなりなんか急に激に体温下がったりとか危ないじゃないですか。だからあらかじめ体温を上げておくとかね。そういう感じですね。いや、急激に冷たい水に入って、一気に体温下がったらめちゃめちゃ体的には危ない。そのホメオスタシスの幅を下回っちゃうかもしれない。だからあらかじめ体温をちょっと上げておいて、多少水入っても、めちゃめちゃ冷たい水飛び込んでも、その体温がある程度の範囲に収まるようにするみたいな。でもだからさっきのアコムの例にでも面白いと思いますね。そう、そんな感じです。別のものに置き換えないと、こう一般的にこう生活している人って、恒常性とかホメオスタシスとかね、なんか難しい。わかんない。多分そう、ごめんなさいね、そうだ。よくないな。そう、だから、なんつうかな。難しいんですよ。だから、なかなかこう体の仕組みって分かっちゃうとすごい面白いんですけど、そこに入っていくまでがね。そう。分かりました。予測してあげようと、予測してそれに対応しようとするから、心拍を上げるってことですよね。そう。だから、これ何が言いたいかっていうと、要するに僕たちのすべての神経活動はですよ、トップダウンの予測とフィードバックの信号2つあるんですよ。これトップダウンの予測って何かって言ったら自分の脳が今どういう状態にあるべきかなっていうのを常に考えてるんですね。でそれと今自分の体実際にどういう状態にありますよっていう、予測の信号フィードバックの信号があって、でこの誤差、この幅を小さくするようにすべての神経活動は起こってますよっていうのが、そういう話なんですね。そういう自由エネルギー原理っていうんですけども、そういう話があるんですね。そういうふうにして神経活動って起こる。で、何が重要かで、頭皮質がそういう、要するに予測能力、調整を行ってますよ。で、頭皮質の働きじゃあ上げればいいのか、活性すればいいのか、抑制すればいいのかっていうものじゃない、わからないんだけれども、とりあえずこの頭皮質の部分っていう部分が、なんかうまく情報を処理してない。頭皮質って言ったけれども、頭皮質とまず、前頭葉との関わりだったりとかいろんな部分があるんで、だけど頭皮質を中心に考えると、その頭皮質の働きが何かしら変わってくれると、今ある症状っていうのは、変わるんじゃないかな。なんか変わる
可能性がありますよ。パニック障害にしろ、何にしろ。じゃあ、その頭皮質の働き変えるためにはどうすればいいんだっていうことになってくるじゃないですか。うん。で、そのためにできることっていうのは、頭皮質が、受け取っている求心性の入力を変化させてあげるっていうのが一つなんですね。で、さっきこれ何かっていうと、瞑想神経からの情報。瞑想神経の情報って、お腹からの情報だったりとか、内臓感覚とか言われるようなものだったりとか。だから感情って内臓とつながってるっていうじゃないですか。はい。実際感情が変化って内臓に現れるんですよね。うん。だから、なんかお腹温めると安心感があるとか。うんうん。そういうふうにして、これ一つの方法ですよね。うーでも、ん。パニック障害の場合は瞑想神経反射みたいなんで、瞑想神経が過剰に働きすぎちゃうみたいなのはあったりするんで、うん。ちょっとこれ話が別になってくるかもしれないんですけれども、うん。それかもしくは、なんだろうな、全身にある C 線維っていう、地順応性の反応が遅い神経線維うん。の活性してあげるっていうこと。で、じゃあどうするんだね。そんなことはどうでもいい。わかんない。普通の人はそんな地順応性とかなんとか言われてもわかんない。どうすりゃいいんだって話になる。うん。で、それ何すればいいかっていうと、その神経って筋膜にたくさんあるんですね。うん。筋膜にたくさんある。で、特にそれが、活動するのが、やっぱ筋肉の収縮している時だったりとか、うん。特に筋肉の収縮っていうのは、自律神経の変化を伴うので、それっていうのは、頭皮質への与える影響も大きいということで、だからよく筋トレが最強のソリューションであるみたいなこと言ってる人いるじゃないですか。いましたね。うん。あれってそれなんですよ。はい。別に筋トレじゃなくていいんですよ。筋収縮なんですよ。だから、あの、結構大きい筋肉だったりとか、腹筋とかでもいいから、まあ、別に追い込む必要なくって、うん。収縮してる感覚を作ってあげることで、うん。結構これメンタル変わりますね。そうです。そう。よく、メンタルのね、YouTube で、朝散歩って言ってくださってる先生がいらっしゃいますけれども、歩くことによって大腿四頭筋結構動くじゃないですか。はいはいはい。そうやっぱ大きい筋肉を動かすっていう意味で、これはあるんじゃないのかなとは、まあ、一つですけどね、はいはいはい。聞いて思ってはいるんですけれども、そういう話を聞くと、じゃあ歩こうかなっていう人が多分増えると思うんですよ。うん、そうですね。なんかでも、うん歩くとね、外出るだけでもいいような気がしますけどね。なんかいろんな太陽の光を浴びてとか、普段ないようなうん鳥の音を聞いてとかね。あんまり家にいてなんかスマホばっかりいじってたりとかね。僕もなんかパソコンばっかりいじってるとめっちゃメンタル落ちてきますもん。そうですよね。はい。やっぱり五感にいろんな刺激を入れる、固有受容覚とか、ね、はい。前庭覚とかに刺激を入れるっていう意味でも、すごく歩くってことは、意味があると、すごくいいですね。はい。うん、思うんですけどね。そうだから、もう毎日やってるんですよ。散歩しながら、動かすやつとか、くるくるとあか毎日やってます。いいです、いいですね。すごい。ほんのちょっとの時間ですけれども、やっぱ毎日のルーティンとしてやることによって、はい。自分の脳を自分でキープしているというか、コントロールできているなっていう、それが体からのフィードバックでわかるから、うん。それをね、もっと簡単に伝えたいなっていう思いがあるんですけどね、なんかね、うまく今の話を伝えたいな、みんなに。噛み砕けないですからね。難しいでそすよね。うね、まあ、多分分厚い漫画とかに、それこそ働く細胞って今やってるじゃないですか。そう、はい、面白いですよね。ああいうので、ね、まあ、それは白血球とかうんぬんとかも当たり前に分かってることだけれども、こういう神経の話が漫画とかになってね、アニメになったら、楽になる人多いかなっていうのはね、すごい期待してます。いやー、でもなんかね、そこはまたちょっと難しいというか、違うジャンルが。うーん、うん、結局そう。ね、そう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 。でもじゃあ、なんででもそうか。と、で
もこの先というか、まあ、神経科学的な、まあ、僕のオンラインスクールで学んだこともそうですし、そのメンタルとかをつなげて、まあ、どういうふうにこの先、なんていうかな、どんなふうにことができるようになっていくと思いますか？そうですね。こう、薬に頼ってる人も多いじゃないですか。はい。はい。そういう人たちが薬に頼らなくてもとか、ああ、なるほど、なるほど。うん、結構本当にぐるぐる考えちゃう人とか考えすぎちゃう人って多いんですよね。まあ、それ僕。本当ですか？うんずっと考えてる。いや、それは、反数思考、いい方での反数思考だと思うんですよ。いい方というか、ある目標あがあっての反数思考は役に立つと思うんですけども、あ、そっか、はい。目標がないところでの反数思考っていうのが、こう、自分をネガティブな方にどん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 引きずり込むんですよね。なるほど、なるほど。はい、はい、はい。うん。そのベクトルがどっちか向いてるかだと私は思っていて、うーん。だから、福藤さんの場合は、これを伝えるとかね、自分の家族の幸せのためっておっしゃってるじゃないですか。そこの目標があることによっていろいろ考えてらっしゃいますけども、そうじゃないうん。人って結構多いんですよ。ああ、なるほど、なるほど。あんま周りにはいないかもしれないですけど。いやいや、いますよ、いますよ、そういう人。いますはい。ですか。そういう方たちの話を聞くとですね、やっぱはい。り脳から脳科学とかね、その神経科学からの視点で、いや、シンプルにこうでこうだから、こういうふうにやることによって変わるんだよって、考え方とか気持ちって変わるんだよっていうことが、多分2人に1人ぐらいは知ってる世の中になってほしいなっていうので、草の根でちょっと、広げていきたいなっていうのが私の思いですかね。うん。なるほどね。なぜかっていうと、今この AI の世の中でもう仮想現実なのか、現実なのか分からなくなってるじゃないですか。うん。それこそ自分の拍動も分からない、脈も分からない、呼吸数も分からない、これって合ってますかみたいな、そういう人たちがすごく増えてる中で、仮想現実が入ってきて、仮想通貨が入ってきてとか、いろんな、もう頭の大脳新皮質だけで生きてる人たちが増えてきてるから、もっと、元のところにつながるってうーいう方法がん。あるんだよ。そしたら、売れなくなるよ。不安にならなくなるよ。悩まなくなるよっていう活動をする人を増やしたい。うー活動っていうん。のかな、そういうのを知っている人を増やしたいっていうのが、うん、そうですね。でもなんか、いや、まさしく僕もそれ、すごい思うところで、うん、結局僕たちって、その、有機体というかね、うん。どこまで行っても、あの生、なんていうかな、動物としてのうん、本能に従って生きてるわけじゃないですか。というか、まあ、そもそもなんかその、AI になくて人間にあるもので一番、なんていうかな、大きいものって、その、危機感というか、サバイバル、生き残らなきゃいけないなっていううん、ものなんですって。そういう感情なんですって。それを AI に植え付けたときにどうなっちゃうのかなっていうのは、まあ一つ怖いところではあるみたいなんですけど、僕たちっていうのは、その全ての元に根本的に生き延びる、生き延びて子孫を残す、できるだけ長い間生き延びるっていうところがあるから、そこを基準に全ての行動が決まってるっていう。なんでこう動けるかとか、なんで話せるのかっていう、なんで人間がこういうふうに考えられるのかって言ったら、その全ての理由を突き詰めていくとも生き延びるためでサバイバルにはい。元にも行くんですよね。で、AI でそれないんですよね。ないのにただ考えてるだけなんですよね。うん、目的はないんですよね。だからさっき言った。うん、うん、だからその目的は人間が勝手に作ってるって話であって、うん、うん、で、まあ、もう世の中のことすべてそうじゃないですか。お金儲けたいもそうだし、うん、まあ、お金儲けるってことは、その未来に対する予測の不確実性を低下させることじゃないですか。うそれっていうのん、は結果的に安全なことにつながる。うん、うん。っていうことで、もうまあ、でも30億ぐらいあったら、まあまあ、ね、この先の人生、何もしなくても、めちゃめちゃ遊んで暮らせるなとかね、まあ、大体なんか自分ですることは予測できるようになっていくじゃないですか。その予測、できない状況っていうのは人間にとって危ない状況、危険な状況っていうふうに。で、まあ、
思うっていうか、その怖い恐怖心を抱えるものらしいんですよね。だかうんら死ぬっていうのは恐怖じゃないですか。なんで恐怖かって言ったら、その先に何があるかわからない、予測できないから怖いっていう。うんでも死んじゃえば別に怖くはないんだけれども、うん、うん、なんかその辺で、結局はだから変えなければいけないのは、その物質的なものではなくて、その心の、うん、あり方というか、結局それっていうのは、僕たちのその動物的な本能から出てきているものですよって、そこをじゃあどうやって付き合っていくかっていうことを考えていく方が、本質的なのかなっていううん、感じではありますよね。とうん、言いつつ、なんかこう、属性にも生まれながらね、なんか、うん、頑張って、お金稼いでみたりとか、なんか、人間で誰かと喧嘩してみたりとか、こうね、いろいろしながら、ね、あれしながらも、でもある程度本質、さっき藪崎さんが言ったみたいな本質的な部分に帰っていくのは必要なんだろうなって思いますね。うん。それが多分安心感、安全感につながると思うんですよね。なるほど、な本質るほど。的なところに。なので、例えばじゃあお金がなくても幸せっていうは私も思わないですけれども、その瞬うん。間瞬間に幸せなり、こう充足感なり感謝なりね、そういった感うん。情を感じられるっていう技術、もう技術、そうですよね。技術ですね。それっ技術てスキルだとですよね。思いますね。スキルですね。完うん。全に。こんなのね、考え方でも何でもない、スキルだと思うんですよ。うん。でもスキルって言った方がいいかもしれないですね。なんかそのうん。考え方っていうと、なんか、なんか変えづらいような感じがするけど、スキルっていうと身につけられるものじゃないですか。はい。それって誰しも身につけられるものですよねっていう。なんかある程度の努力があれば身につけられますねっていう。それすごくいいですね。はい。そう。なので、誰でもがその素質を持っていて、そのスキルを身につけたら、うん。幸せなり、充足感、満足感、達成感、いろんなこうん。とを手に入ることができる。その考え方なんて千差万別ですよ。人種も違えば住んでるところも違う、仕うん。事も違う、家族も違う、環境違うじゃないですか。そうですね。ね。そういうふうに、こうシンプルなその本能に抗うわけじゃないけど、本能を超えていくみたいな、うん。うん、そんな生き方ができる人が、やっぱりこれからの AI の時代に、うん、うん。なんていうのかな、心の人間らしくっていうのかな、うん。うん、人とそうでしすね。て、うん、そう今、確かに、私の確かに。中のブームは人としてかっこよく生きるってことなんですけど、はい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 。こよく生きたいなっていう人と一緒に仕事をしたりとか、なんかね、共同したいなっていうのがゴールですかね。はい。うん。あ、今めちゃめちゃいいまとまり方したところで、これ、そろそろじゃあ終わりそうです。にしますか。でも、はい。なんか最後になんかコメントとか来てコメントます？入ってないですね。さっきね、私、メルマガの読者さんに送ったんですけど、まあ、すぐにはああー、本出ない。当ですか。はい。もうちょっとなんか、なんかうん、私がすごく個人的に享受していただいた感じなので、私がいただいたものを皆さんにこれからはい。私というフィルターを通してお伝えしたいと思いますし、北斗さんの、講座とか、小冊子とかね、電子書籍とかを見ていただいて学ぶ人が増えていただければなっていうのは思っております。はい。でもちなみに告知なんですけど、僕の小冊子とか、これ無料でプレゼントしてるんはい、で、はい。どっからもらえるんだろう、これ。どっからもらえるんだろうって自分のなのにね。後で私コメント欄に貼っておきます。ありがとうございます。Facebook の、はい。そうですね。これか。Facebook の、コメント欄、僕も貼っとこうかな。Facebook のトップページか、もしくは、藪崎さんのコメント欄にも貼らせていただきはい、ます。はい、貼ってください。もし欲しい人は、ここからダウはい。ンロードしてください。はい。私もこれをインスタで初めて見て、もう即ダウンロードでしたから。ありがとうございます。はい。結構ね、なんか面白いかなと思います。いやいやいや、これは本当に本屋では読めない、アマゾンでも読めない。そんなことない。そんなことなくはないか。わかんないけど。そんなことないと思いますよ。はい。うーん。じゃあ、はい。藪崎さんの方は、もう、でも、そういった感じでメールマガもされてるんですもんね。藪崎さんの方、そうです。どいてください。僕の方に、コメントあ、欄に。はい、ありがとうございます。どう私すればいいんだろも今、う。はい。はい。
もう悩まない、落ち込まない、人と比べない、読む薬っていうですね、小冊子をはい。出していただいているので、そちらを、ことさんの Facebook のコメント欄に貼らせていただきたいと思いますので、やらせていただきはい。ですね。ます。本当になんか体のこととね、心の方とね、両方の視点から見られてる方ってすごく貴重な存在だと思うので、皆さんぜひ、はい。藪崎さんのメルマガ登録していただければなと思います。ありがとうございます。はい。じゃあ今日はそんな感じで、はい。いろいろとありがとうございました。僕もなんか、藪崎さんお話がすごく上手なので、楽しかったです。私もです。もうめっちゃ、すごくいろんなことを教えていただいて、ここからまた広がっていくような可能性を感じられて、とても充実した1時間でした。ありがとうございましはい。こた。ちらこそありがとうございました。ありじゃあ、がとうござい見てくださった皆ます。さんもありがとうございます。はい。ありでは、がとうございます。じゃあ、ライブはい。配信をこれで終了。